お世話になります。サウスエーズメカニックのしちです。いつも、当チャンネル動画をご覧いただきありがとうございます。今回もまた日常動画ということで、たくさんの車がおります。ちょっとね、ご紹介していこうかなと思っております。またちょっと入山はおりませんが、お楽しみください。というわけで1台目、私の元愛車でございます。ナンバープレートも発され、今日いよいよオークションに運ばれるという算段になっております。本当にね、今までよく頑張ってくれた、ありがとねっていう気持ちを伝えて、次のオーナーさんとこ行っても元気でねっていうことでね、でお別れをします。そしてスバルの R2、 この車めちゃくちゃ足回りがいいんですよ。軽自動車とは思えないぐらい乗り心地よくて、結構好きな1台ですね。こちらですね、アイドリングがおかしい、エンジンが吹けない、エンジンチェックランプ点灯ということで、入庫していただきました、アイドリングスピードコントロールバルブだと、コイルが断線してまして動かない、でそれで故障が入り、フュエルセーフでエンジンが吹けないと、そういう状態でした。今部品待ちです。そして204新車かと思った選手権優勝ぐらいの実力のこの車も、納車整備着々と進んでおります。この子のリメイクもね、もうそろそろ完成できるかなと思っております。完成したらまた166のレビューしたことないんで、レビューしていこうかなと考えております。そしてスギちゃんの愛車、オレンジの1シリーズ、パンクですね。パンクしてますね。はい、そしてこのプジョーの5008、エンジンかかんないということで、燃料ポンプ NG という結果でございます。そしてこちらレクサスの LS460、 こちらも、スターターモーターが壊れまして、エンジンがかからない状態となっております。何が壊れたのかというと、スターターモーターってワンウェイクラッチがついてまして、ピニオンギアですね、エンジンかけるときにギアが飛び出して、それがぐるっと回ってエンジンをかけるという構造になっております。エンジンをかけた瞬間にエンジンの方が回転数が増えるので、高くなるので、エンジンを経由してスターターが回されてしまう状態になる。それを防ぐためにエンジンの回転速度がスターターモーターの回転速度を上回ったときは空転するっていうクラッチがの機構がついております。それが、バカになってしまい、どちらも回ってしまう。ギアが飛び出してやってるんだけど、そこだけで回ってしまってエンジンは回らないという、そんな状態の不具合が起こってしまっているお車となります。スターターの位置が最悪らしいので、こちらも頑張ってやっていこうかなと思います。そしてですね、やっぱ黒いSはかっこいいですよね。北陸甲信越の方からご来店いただきまして、1年点検、エンジンオイル交換、 ATF 交換ということで、あとコーディングですね、いろいろ頼まれております。9速のオートマなので、このようにオイルパンはプラスチックで、オイルフィルター一体型再利用負荷というモデルのオートマがついたモデルになります。なのでちょっと割高ですね。7速 5速7速に比べると少し、お金が高くついちゃう。それが9速ということで、まあもう今や樹脂のオイルパンで再利用負荷っていうのが主流なので、もうしょうがないかなと思います。
レコーディングはデイライトとかラストモードやらさせていただいて、あとはちょっと前に僕の B クラスで動画上げさせてもらった電動パーキングブレーキですね、自動で連動するモードを解除ということでやらさせていただきました。要はどういうことかというと、今メルセデスの車って自動でパーキングが入るんですね。でドライブに入れると自動で解除される。パーキングに入れドアを開けたりエンジンを切ったりすると自動でパーキングがかかる、パーキングブレーキがかかるという感じのシステムがついてるんですが、まあまあそれをすると、まあ、かける必要がないとこっていうとちょっとまたあれなんですけど、まあこんな平坦な道だったら大丈夫だよねみたいなとこがあったとして、パーキングブレーキをまあかける必要がないとこでも自動でね、そういうドア開けた時にかかってしまうので、パーキングブレーキの電動のアクチュエーターの作動回数がすごい回数になるんですね。で結果やっぱり故障するリスクっていうのが増えるっていうのと、その故障するときに停止状態で絶対にかかるような設定に今なってるので、壊れたとき十中八九そのパーキングブレーキかかった状態で壊れてしまうと、そうなるともう動かせなくなりますので、そうならないようにすっごく硬いというか強く締めるので、そんななんかサイドブレーキかかった状態でアクセル踏んでも車進まないぐらいのブレーキかけますので、そういう状況に陥らないために、すごいきつい坂道とかではもうそれは当然かけるんですけど、まあここは必要ないよねって時に自動でかからなくする、そうすることによって、車が不動車になるリスクを少しでも下げましょうと、まあそうやって自動でかからなくするっていう言い方するとちょっと怖いって思われる方いるかもしれませんが、要は車判断で自分勝手にサイドブレーキをかけるではなく、自分の意思でかける、従来通りの方式に変えるというようなイメージでございます。その機能は何も締結が弱くなるとかないですし、例えばパーキングブレーキがかかった状態で D レンジ入れたら勝手に解除されるとか、そういう機能は変わらず生きたままなので、とても便利でいいかなと、僕はこっちの方がいいかなと思います。要はもともとあるサイドブレーキの電動パーキングブレーキが出た当時はそんな感じですね、自分でかけなければいけなかったので、そんな感じのイメージです。結構僕はおすすめしてます。というわけで、やってまいりました。こんな感じで日常ですね、なかなかバタバタな日々が続いております。連日、39度とか、天気予報も言っておりますし、実際も工場内、ここのうちの工場なんかも50度多分超えてるんじゃないかなぐらい の体感です。もう立っているだけでサウナに入っているような感覚になるような日々が続いております。本当に皆様も危険ですので、こまめな水分補給塩分補給していただいて、少しでも偉いと思ったら適時休憩取っていただいてですね、元気に夏を乗り越えていただければと思います。というわけでですね、最後までご覧いただきありがとうございました。またですね、チャンネル登録高評価コメントいただけるととても励みになります。よろしくお願いします。では次の動画でお会いしましょう。さよなら。